これから東吉野村のあの鮎釣りを始めたいと思います。鮎釣りのサイズなんですけども、まずこの下はあのこれはナイロンウェダーですね。ナイロンウェダーを履いていただいて、これはあのタモ、鮎を釣れた時にこれですあのすくってもらうタモですね。であのベスト、帽子で、あのちょっと川を見るのにですね、偏光グラスなどあったらいいと思うんですけど、こういう偏光グラスをかけていただいて、で今手に持ってもらっているのが、その友釣りの竿なんですけど、以上です。鮎です。